ちょっとね、しばらく寝てないもんですから、熟睡しそうになりました。あ、よかった。あっ、起きてくれて。これがひょっとして。そうなんです。こちらがの。触っていいですか、これ。どうぞどうぞ。このリュックがですね、スマート1月号の付録になりまして、軽い。そう、TK 竹尾菊池というブランドの大容量リュックサックになります。僕ね、竹尾菊池さんのスーツは好きで、これ違うんですけど。今日は違うんです。今日は違うんです、たまたま。でも竹尾菊池は大好きですよ。あ、本当ですか。はい、なんとそんな竹尾菊池のリュックサックということで、これすごいんですよ。ね、何がすごいんですか。まず大容量というところで、これね、はい、僕びっくりしたんですけど、めちゃめちゃこれいっぱい入るじゃないですか。そうなんです、開けてびっくり、開けてびっくり、かなりいろいろなものが入るそうな。すごいですよこれ。はい、そうなんです。この大容量の TK 竹尾菊池のバッグに、じゃあ何冊入るのかというのをやってみたいと思うので、はい、どんどん雑誌を入れていってください。わ、はい、かりました。じゃあまずこれを1冊入れてみますよ。はい、はい、1冊、2冊、3冊、4冊、5冊、6冊、7冊、全然余裕ですよ。全然付録が入って、これもこれに入るんじゃないですか。なんと、なんと変なボールまで全部入りましたけど。ちょっとボールきつそうです。ちょっとまあこれぐらいしてたら下の方に本当はね、価値があるので、そうですね、入れていただきたいんですけど、はい、余裕で入ります。余裕で入りますよ。表面にはフロントのサブの、ここね、はい、そこにバッグの、ちゃんとついていて、はい、手は入りますよ。手も入る、当たり前じゃないですか。もちろん長さの調節も可能、うん、こんなに大きいリュックを見るのって、うん、久しぶりでございますよ。そんなバカな。ちょっとわざとらしかったです。わざとらしいです。非常にわざとらしい。こういう感じでちょっと立たない方がいいのかな。こういう感じでどうですかね。こういう感じでどうですかね。あ、いいですね。すごいなんかフィットしていて、うん、あ、なんかね、背中にものすごくフィットしますよ。あ、本当ですか、うん、この肩の感じとかもいかがですか。なんかね、うん、あの生まれた時から背中にあったようなそんな感じで、わざとらしい。わざとらしい。2回目ですけど。いや本当になんかあの僕に担がれるために生まれてきたような、そんな錯覚を覚えますよ。よかったです。はい、これはね、うん、これはね、竹尾菊池好きにはたまんないです。たまんないですよ。たまんない、かっこいいんですよ。かっこいいですよ本当に。はい、ぜひ、もうぜひ使ってください。ぜひ使ってください。僕もすぐ使いますよ。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。